きなり入り口でジョビオくんが出迎えてくれました。おはよう。葉っぱのところグリーンの葉っぱがある。かわいい。ちっちゃい。葉っぱの方。女の子だ。2羽目の女の子です。
2羽で喧嘩してます。奇跡で？水飲んでんのルリだよ。恐怖のスギ花粉です。あれがみんな飛んできます。